かってお願いできたりしますか。たまたまで10万くらい。こんばんは。やばいですね、電波。すいません。切れちゃいまして。すみませんでした。なんか一回真っ暗になっちゃって。ではではでは。わあ、雪降ってます。そう。今日はね、アンコールガールでした。アンコールガールだったんですけど、あの俺らとはからドントルックバックまであの写真撮ってて、お写真をね上で撮ってたので、またその画像もメンバーにも送るし、皆さんにもお見せしようと思ってます。ゆみさんに私のこといじってたやろって言われました。今日はね、超絶可愛いテオパージュということで、キャプテンとしてチョコメンは監視じゃないんですよ。でも私入れたら9人中5人がチョカワやった。今日はなんかめっちゃ偏ってましたね。今日超絶レオパージュって呼んでますか。すごい割合でチョカワメンバーね、ちょっとね、まあ、見えなかったと思うので、後ろから行ってる？まさかのアンコールガールでびっくりしました。そう、まさかのアンコールガールでした。でもきっと多分もうしないんじゃないかなって思うんですけど。はい。おはようございます。おはようございます。あ、あ。おはよう。おはようございます。あ、上川さんいた？今コピーいっちゃいました。やばい、これ今日あの公演メンバー今以外にもあのゆななんと今ももなさん来て、え、今日はちょっと可愛いの公演かしらという集まり率になっております。はるちゃんのね瞬間ですね。え、結構ねあの公演中の写真ママ撮れたんでね、ゆみさんね、え、なんか普通のカメラっていうか、なんて言うんだろう、カメラ映えがすごい。ゆみさん撮っててめっちゃ思った、なんか撮りたくなった。めっちゃなんか映えますね、猫ちゃん。やっぱハイトーンとかも関係あるのかな。しおんさんもなんかめっちゃ撮りたくなって、猫ちゃん綺麗な横顔ですね。アイコンにしてほしいぐらい。ウィスジンを今日さ、ニュートツキン、今日さニュートツキンみたいなありましたね。こちらはみさきちゃんですね。いい笑顔ですよ、皆さん見てください。一番笑ってる今。うさきちゃん、しんちゃんの書いたこちらね、あのんちゃんね、これはクリエイトボーイズさんにみさきちゃん、みさきちゃんじゃない、こじみんさんが褒められてた場面ですね。ね、いい感じですね。パーンとね、今日も気になります。これはしだれ柳の感想です。あなんちゃん、これ写真前半3曲しか写真撮れなかったんで、準備があって、
じゃあドルバのアンジュですね。ねえマジで早く載せたいです。見てほしい。ねえしおんさんね、いいですね。いい、良い良いの笑顔。あら、こちらがまいちゃんが。出ますね。今日のね、どう、なんか、どうしようかなって思ってて、めっちゃね、うちうちの話をするんですけど、ゆきつんカメラさんは、ゆきつんカメラっていう、グループがあったんですよ。だからそのグループ LINE にアルバムをくれて、アルバムで送ってきてくれて、それを保存してたって感じなんですけど、お父様カメラを作るグループを作る勇気もなく、でもまあチョカワのグループ LINE にはサンタの時とかもバーって送ってるんですけど、何で作っていいかな、立ち上げてみる。どうしようか。さっきしおんさんに撮った画像見せたら後で送ってって言ってくださって、みんな喜んでくれるかな。入ってくれなかったらどうしよう。ももねさんに会いました。入ってくれなかったら一緒に泣きましょう。どうしよう、作ろうかな。勇気いる。でも勇気いるって言ってももう先輩ね、20人とかいないんですけど。欲しいメンバーはクリアだ。あ、じゃあなんかどんどん取ってね。でもそしたら僕が入りたい。大丈夫。モバメにも送ります。だなんかさ、 Google なんて言うんですか、金子さんとかよく、そう、 Google フォトで共有し、 Google フォトで共有ってどうやってやるんですかね。それしたいな。そしたらなんかめっちゃ 見てもらえますよね。Google フォト。ゆきつんさんも Google フォトですかね。猫さんに一斉保存できる。なんかモバメ違う、ブログでさ、高画質でさ、いっぱい載せたらいいのにね。普通の人のブログだったら話載せれなくて、でも公式ってか多分直接パソコンからだったらいけると思うんですけど。先輩13人しかいない。先輩って13人しかいないんですか。私、もうそんな世界。ギガの制限かかってるの？ Google フォト。
さん付けする人は13人。なるほどね。やば。だって6、80、70人とか60人とかさん付けする人いましたよね最初。まあでも29人研究生だとしたら50人ぐらいいましたよねさん付けしてた人。あ、シェラのペンライトありがとうございます。劇場持ちあ、でも金子さんのアカウントとか何もそれじゃ意味ないのかな。でも皆さんにもたくさん見てほしい。今だとツイッターだと4枚しかさ載せれなくて、もう悩んでハートつけて悩んでたんですよ。さっきどれ乗せようかなと思って、ね、ちょっといい感じに始まりそうよりなんて言うんだろう、ステージの方がやっぱり光があるから漏れるというか、うん、映えるメンバーが。そう、ツイッターをね4枚にした人は誰ですか。困ります。こんばんは。これも撮りたいわ。皆さん持ち込み禁止ですからね。え、なんか全グループ撮りたいですね。困るよね、わかるね。ツイッター何で4枚までなんですか。10枚くらい載せたいね。ツイッター社に DM 送る。アンコール聞こえなかった？マジですか？ちょっとすいません、あの音量上げてくれたんですけどね。インスタも、え、インスタも9枚までしか載せれないんだね。枚数制限あったんだ、インスタに。聞こえた？よかった、聞こえて。なんかアンコールガールはなんかいつもありがとうって、アンコールありがとうって言ってるけど、なんか実際自分はやったことないし、なんかバックダンサーとかってあるじゃないですか。自分がやったこともあるし、研究生とかで MC とかはしたことあっても、なんかアンコールガールしたことないのにアンコールありがとうってなんか偉そうに言うのちょっと違うなって思っちゃって、あと全部全制覇したいってなった時に、未来はアンコールガールもしてるから全部ってなったらアンコールガールかなと思ってしたいですって言いました。激レアというか、もう一生やるかやらないかわかんないんですけど。アンコール、え、でも緊張しないですね。緊張はしないです。でもなんかめっちゃ喋ること多くて、すぐブルーキュー、あの時間ですよっていう合図が出ちゃってビビりました。ヒエラさん出てきたらびっくりする。全然走、あとウィンクだけアンコールガールもしたから、ウィンク出たいんですけど、なんかめっちゃタイミングが合わなくて。こんばんは。
でもなんかめっちゃ近かったです。当たり前なんですけど、最前列の方とかってもう普段って配信してます、普段って一応踊っててもあのなんていうんですか、前に椅子があるじゃないですか。だけどもめちゃめちゃ近くてビビりました。創生誕まだ決まらないんです。では15分経っちゃったのでランキング読みたいと思います。以前オタがアンコールを言い出す時間はなんとなく90秒が目安でした。私たちは60秒かな。ちょっとめっちゃ手が見えちゃう。キャンさん、手袋とん、なんだ、結晶とペンライト、ありがとうございます。柳さん、ハート100個、ありがとうございます。ぬくりんさん、いいね、ありがとうございます。柳さん、レインボースター、ありがとうございます。ぬくりんさん、だるまとハート、ありがとうございます。みすみんさん、ペンライト、ありがとうございます。ぬくりんさん、かわいいと、だるまとハート、ありがとうございます。ではランキング読めます。13位宝野さん、12位とも様、11位影のものさん、10位キクちゃんさん、9位達おじさん、8位たけどんさん、7位マークさん、6位高政さん、5位ひろゆきさん、4位あつしさん、3位柳さん、2位ひきやんさん、1位みすみんさん、ありがとうございます。皆さんたくさんのギフトコメントありがとうございます。明日はキュンマートでヘルプっていうのかシフト入りますので、店長の生誕祭ぜひご覧ください。 YNN に移ります。あ、そうですね、今から YNN なのでぜひ見てください。ちょっとみんなはね、楽しく祝賀会してるんですが、ことちゃんは練習したいと思います。ではアンコールガール、ありがとうございました。明日劇場でお会いしましょう。おありがとうございます。では、バイバーイ。